この冷蔵庫はあるんですけど、あえて、冷凍庫、こちら結構増えてるんですかね。そうですね、これもやっぱり共働きのご夫婦ですとかは週末に買い出しに行ってなるべくストックを置いておきたいな、冷凍庫に、たくさんしまいたいなっていう方が増えてまして、サブで冷凍庫置かれたりとか、サブで小型の冷蔵庫置かれたりという方がかなり増えておりますね。そういうことですね。そうしたら間取りを書く段階でこういったものも想像しながら作っていくということが重要ですね。そうですね。はい。